ちょっと撮っておきます。まあ、インドと関係ないっちゃ関係ないんだけど、まあ、インドで、これはね、どっちだっけな。種だっけな。種っぽいな。種から、まあ、空心菜がね、結構あるんだけど、育ててんだけど、あ、ちょっと体調悪くて、もう動画も撮る気にならないのと、もっと言うと、だから、ちょっと手の込んだ調理、うどんとかさ、そばばっかり最近食ってて、ちょっと調理、なんか、空心菜炒めとかさ、やられてないんですよ。で、ちょっと、もう、かなり、育ちきっちゃって、ここにもつぼみがあんな。これ、空心菜の、花が咲いちゃった。収穫してないから、葉っぱをね。空心菜だから当然葉っぱしか食べないんだけど、葉っぱを育てて、ペットボトル菜でね、育てたんだけど、これ種からだな。種から育てた空心菜に、花が咲いちゃった。葉っぱで野菜は花咲いたらあんまり美味しくないとかって言うけどね。なんかいつの間にか枯れてんのもあるんで、ちょっとね、だから、手入れも、体調が良くなくてできてないんだけど、結果的に空心菜の花僕初めて見た。うん、で、朝顔系なんだってね、空心菜ってちょっと今調べたら。だから、朝顔系の花が咲いて、で、この花は一日で、朝顔と一緒で、一日で、しぼんじゃうんだそうです。で、ここにしぼんだ跡があるよね。そうするとこれ種で、ここ種かな。種か。また来年、ちょっと、来年というか、暑くなってきたら、やってみますかね。というわけで、ちょっと関係のない、インドと関係ないけど、インドで家庭菜園、じゃあな、ペットボトル菜園、ベランダ菜園でそうやってた、空心菜に、もう青、食べるっていうよりはもうなんかもう、ワイルディーだよね。ワイルディーって言うかもしれませんが、それだけ、体調不良。